はい、こんにちは、高円です。いや、いや、今回ね、なんと岡山県に来ておりまして、うん、まあ、それは言いますね、はい、これえどこやこれ。いいでしょ、ここ、うん、いいけど。いや、ね、今回ですね、うん、岡山にはカクテルっていうね、高級デリティーがあるんですよデリティなるほどね。おうおうおう、うん、高級デリティ、はいはい、もう岡山ナンバーワンって言っても過言ではない、うん、踏み出す一歩が道となる。ここが一応岡山、倉敷、津山3店舗あるんですけど、はいはい、そこのグループのここ撮影場所をお借りしてます、うん、なるほど。今回ね、カクテルさんの女の子とここで会えるということで、うん、マジで、はい、自分アポ取って。いや、そうなんですよ自ら。いや、すいません、今回は動きました。あ、うん、まあ、仕事したね、はい、はい、で、まあ、ちょっと簡単なインタビューだけさせてもらえる時間をもらったんですけど、うん、ちょっとね、インタビューして、うん、あのワンチャン、うん、その後やりますマジで言ってんのお前そんな約束してないんですけど。ちょっと待って、アポ取っといてそんなことすんのワンチャンね。ひどいな、ほんま相変わらずだから今日は僕、モテに行きます。なるほど、はい、うん、でもね、皆さんいろいろ聞きたいと思うんで、ああ、まあ、ちょっと突っ込めるとこは突っ込んで。あ、そうやな、あの高屋の口説き方みたいなのも見たいもんな。なるほどね別に見たないけど二重人間。まあまあまあ、はい、ね、そういうのも 見つつ、はい、はい、ということで、はい、まあ、いろいろインタビューまずは聞いていきたいと思います。はい、はい、カクテルから、はい、あの女の子来てくれました。はい、こちらです、こちらです。はい、嘘つけ悪いよあんたマジで絶対ちゃうやん。え、そんな可愛い子じゃん。いやいや、やけど苦しいわカクテル津山店の店長をさせていただいております、はい、田淵と申します、はい、よろしくお願いします。でしょうね、俺ホッとしたわほんまいや、もう僕は全然もう田淵さんがいいけどね。えって、もういい人キャンペーンはもういつもいつも、ね、いや、田淵さん、まず何すかこれ分かるやろこれ夢と希望が詰まってますあ、そういう感じだ。まあいいや、あの女の子呼んできてくれはるんやん多分。今日はじゃあ店長がいろいろセッティングしてくれたんですよね。そうです。なるほど、よかった。いや、そう、ほっとしたもん。悪いってあったわすいません、はい、この後、はい、女の子来てくれるんで、はい、じゃあ店長お願いします。はい、お願いします。よろしくお願いします。はい、ついに来てくれました、はい、こちらお前やろな。よいしょ、嘘すげー何回やんねんお前隣を見て、隣を。あ、そう、はい、あー、よかった。めっちゃ美人。あの、今ちょっと座ってくれてあるからあれやけど、背もめっちゃ高くない？あ、そうです。何センチ？170あります。キャー、あまり何センチ。いや、もうどうでもよなんか皆さん、どうでもよくはないですよね。よくはないですよね、うん、何センチ？153です。あ、美人やね何歳ですか？25です。あ、結構いってんや、失礼か。いや、もっと若く見える。カクテル津山店のノアです。お願いします。ノアちゃん、ノアちゃん、可愛い。どうよ。いや、いいね。でも実際ほら、僕ら岡山初じゃないですか、うん、で、まあ、もちろんこういうお店もね、のこともあったこともないし、うん、行ったこともないし、うん、レベル高いんじゃないの。もうまだ一人しか見てないけどな。いやいやいや、ごめん、二人見てた夢と希望詰まってる。そこ大丈夫店長何歳でしたっけ？ノアちゃんにね、あのインタビューを少し聞きたいんですけど、はい、こういうお仕事というか、うん、今どんぐらいやってるんですか？もう3年ぐらいやってます。なるほど、じゃあベテランですね。え、じゃあノアちゃんは、はい、津山店。津山店です。津山って岡山駅から言うとちょっと遠い？1時間ちょっとぐらい離れてます。え、でもじゃあ例えば岡山駅付近に僕泊まるとして、はい、で、ノアちゃん呼びたいなみたいになったとしたら、はい、こう来てくれるんですか店長？はい、頑張りますよえ、店長が背負ってくるの？背負ってきます本当にもちろん本当に夢と希望詰まってるんです津山にホテルがある人だけではないってことですか？そうですね。ほうほうほう、お時間と、はい、そのお客さん その余裕のあるお時間があれば、はいはい、こちらは頑張っていきます。敏腕と聞いてたんやけど、このトーク力はちょっと荒れちゃうかなんでこういう仕事をしようと思ったんですか？最初はぶっちゃけお金でした。ああ、まあそうだよね。でもなんかやっていくにつれて、はい、自分の自由な時間、うんうんうん、を
作れるっていうのに行き着き、さらに余裕が出て楽しみたいお客様と、はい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 、どうやったら楽しめるかなっていうのを最近は考えてます。ああ、なるほど。その行為自体は好きですか？はい。S か M でいうとどっちかというと攻めたい方ですか？私それ決めたくないんですよ。おおお、決めたら楽しくないじゃないですか。一緒に盛り上がって、相手にも M にも S にもなってもらい、私も M にも S にもなるみたいな、すごい感じがいいです。ぶっちゃけ本番ってなってしまう場合あるよね。まあ、言われることはあります。言われることはもちろん、もちろんっていうか、そりゃそうやな、はいはい、踏み込んでしまったことはないの？はないです。ないことにしとく？ないこと、まあ、聞いてください。あ、そう。はい、どうぞ。あの、一番最初にそのこのお仕事始めた時に、断るのが怖い、なんか2人じゃないですか、知らない方と、に怖くて、もうやらないといけないのかなみたいな感じになってやったことあります。あ、そう。でもこう続けていくにつれて断り方、はいはいはい、こっちの言い方次第で相手が変わるんだなっていうのを学んでからはないです。どういう断りがあるんですか？え、無理、本番ダメだよって言ったら、うんうんうん、なんか一回冷めません？うん、あ、確かに言われたらそうかもね。だから言わせない、うん、そう言いそうになったらもうチューする。具体的やな。口押さえ、うん、すごいな。中が多い場合言ったらあかんよ、お客さん。それやからね。なるほどね。あ、そう、はいはいはい、そう言われたことある？いやー、やかましいわ。ひどいよね。ね、ひどいね、あれね。あれ言うな。有名人来たことある？え、それがお客さんで分かんないんですけど、うん、昔ホテル入ります、うん、部屋入ります、真っ暗なんですよ、うん、で相手の方もサングラスするんですよ。え、暗いのに。そう、うん、時間決めて、料金お金をいただかないといけないじゃないですか、その時に見えにくそうやから、電気つけるよって言っても、いやちょっとみたいな、なるほど。お風呂も電気消して、サングラスするんですよ。それ X ジャパンのボーカルじゃない？あ、じゃあまあそのサングラス男がもしかしたらね、有名人かもしれないです、あとさ、俺ちょっと個人的に聞きたいんやけど、ビーンってならない人いる？元気にね。いや、そうそう、いらっしゃいますよ。あ、そう。ノット銀ちゃんいる？ノット銀、銀ちゃんね。銀ちゃん、はい、います、います。あ、そうな。え、10人いたら何人ぐらいそういう人いる？そんな、私は合わないかもしれない。酔っ払ってくる方が あんまいらっしゃらないかもしれない。ああ、酔ってないのに銀ちゃんになんない人ここにいるの。おいおいおい、欠かせません。悪くない、悪くないよ。今日一の笑顔出てる。あ、そうか。まあ、でもそういう方もいるよね。でもやっぱり年々自分のテクも上がる。どうなんですかね。それはそれを聞いたのよ。じゃあ、 あのリピーターさんももちろんいるわけでしょ、はい、でなんかノアちゃんのこれが好きなんだとか、このテクニック的な部分で、え、テクニック的な部分よりなんか時間が楽しいって言われる。ああ、はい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 、なめがうまいとかなんかそういうのはエッチ系な話はしないかもしれない。ああ、しない。でも「はうまい」って言われます。言われるのね。いいっすね。いいよ。ぜひ。ほんまに。ね、夢と希望しか詰まってないわ。うん。いや、お前に言うとらへんねん。店長、あれでしょ、あの、もう一人連れてきてくれてはるっていう話ですよね。はい、岡山店の方から女の子1名、はい、呼んでます。マジで、夢と希望出てくるね。はい。ちなみに可愛いですか？もちろん。はい、岡山店のウルちゃん、はい、来てくれました。オーケー。どうも。あー、またかい。もうええやろそれ。何回やろ。ということで、うん、隣です。めっちゃかわいい。やばい、めっちゃかわいい。じゃん。うわお。やばない、ほんま。鬱陶しい。もう行ってもいいでしょ。岡山レベル高いぞ。そうやな、うん、やばない、これ。マジで。いや、ウルさん、はじめまして。はじめまして。はい、ということで、はい、ちょっとウルさんにもね、うん、何個かインタビュー、うん、
してみたいんですけど、はい、え、ウルさんはこのお仕事はもう長いんですか？いや、全然半年ぐらい。それまで何してたんですか？秋葉原の方でメイド喫茶をしてました。わ、でもぽいわ。うん、まあ、シティな感じがするもん。シティの匂いがするね。するね。おうおうおう、岡山やと思えへんね。いや、顔がちっちゃいもん。ああ、見て。いやいやいや、ちょうどな、だいぶ離れてるから一緒ぐらいね。失礼ね。そう。いやー、ウルさん、はい、あ、じゃあ今の仕事は半年ぐらいで、はい、そんなにもう秋葉カフェみたいなやつよね、いわゆる秋葉カフェ、まあ、メイド喫茶ですね。メイドの格好で、はい、ちょっとやってみてくれへん？お帰りなさいませが主人様。ただいま。ただいま。もう帰ってきちゃった。うっとしい。これはでも早い。お客さん結構いないでしょ？そうですね、割と本場やで。本場多かったです。声もいいもんね。うん、だいぶ若くない？何歳？19歳です。ええので、いいの？いいか？ OK。 そう、 OK。 どうよ、岡山。いや、すごいな。それこそさ、その、はい、メイド喫茶ってもちろんプーマル店ではないやんか、はい、そんな本番もクソもそういうのなしやんか。ないですね。そんなんなったこともないの？あ、触ったら溶けちゃうんで。やかましいわ。ちょっと待って。これ何このノリ。はい、初めて。秋葉原って基本的にキャストさんに触ったら溶ける、うん、まあイコール出禁になっちゃうので、あ、触れることが NG です。出禁のことを溶けるって言うんや。そうですね、触ったら溶けちゃうって言って、うん、それでもこうお触りをしてくる方とか即刻できるんですね。そう、あ、なるほど。これすぐ溶けさせやん。でしょうね。何このキャラ。一番有名な人で来た人って誰？メイド喫茶ですか、それともこっちのカクテルさんですか？じゃあメイド喫茶の方は名前は挙げられないですけど、やっぱり YouTuber の方とか芸能系の方とか来られてます。そうなんや、はい、この動画見てドキッとしてる人いるんじゃないの？いるね。その人年収いくらぐらい？聞かないですよ。あ、聞かへんの？はい、夢の国なので。何この感じ。じゃあ今のお仕事で何か来た人とかいます？私お客様が特にそういうのされてるだろうなっていうの分かった瞬間に、うん、あまり踏み込まないようにしてるので、あ、分からないです、うん、それっぽい方は何名かいらっしゃいました。はあ、はあ、何人ぐらいいた？そういう感じ3人くらいですね。結構いるんよね。何人ぐらいいた？いや、やばしろ。しかも3より多いじゃない。プレイ的なのは好きなの？好きです。いやいやいや、お前ちゃうやん。おい、いや、いいね、調子出てきたね。ウルちゃんは、じゃあ、そういうプレイ的なの好き？好きです。あ、そうなんや。そうなん、同じ質問ばっかりになるけどさ、うん、本番みたいな話になったことあるやろ？まあ、話はあります。絶対あるよな。踏み込んだことは？ないです。あ、バチッきたで。もう本当にないんだね。ないです。あ、そう。まあ、もともと溶けちゃうような子だしね。そうですね。断りには。はい、でもやっぱりそういう、もう今の感じの接客になる？そうですね。メイドさんとみたいな感じになる？メイドさん、まあでもあんまりこう失礼なことはしないようには気をつけてます、ね。あ、そうな。でもイチャイチャ系で行くタイプ？そうですね。ああ、いいわ。あ、もちろん私もですけど。遅いわい。早こんかい。待っとんねん、こっちは。しかも何がもちろんか分かんない。え、たかやん、はい、何全然口説いてくれへん？僕ですか？今日口説く言うてたんちゃうん？それはもう、あ、俺言ったらあかんの？僕ら二人の話だから。なるほど、はいはいはい。待てよ。入ってもらっていいですか？ちょっとなんかゲームで遊びません？仲良くなりたいなと思って。なるほど、はい、なんで？え、なんで？あんた敵なのか？なんで仲良く？黒い家危機一発！パウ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 。この後僕とホテルです。ちょっと待って、勝手にそんなん言ってるけど。絶対に飛ばさないでください。はい、ということで、はい、ラブ宿に来たわけですけど。はい、ただいま。